東京。すでに J2 降格が決定しているジェフ千葉は前半22分、キャプテンの牧がこのプレーで左膝を負傷し途中交代。大黒柱を失った千葉でしたが、その3分後、左からのクロスに新井のヘディング、先制点を奪います。ところが前半30分、ナビスコカップ王者 FC 東京の巧みなパスワークで崩されると、最後は赤嶺、人いるんですけどね。同点に追いつかれた千葉、それでも後半1分、坂本のクロスにネットバイヤーの牧に代わって出場した助っ人のヘディングシュート、これが決勝点となり、千葉はリーグ戦16試合ぶりの勝利です。助っ人ですね。